ブフってわざわざ開発する必要なかったよねに対する反応集をお送りします。本当にザクヤどもの回収機でどうにかならなかったの？ムチとフィンガーバルカンは別として、機体そのものがザクより強いなら開発した意味はあったでしょ。回収でどうにかしようとしたけどいまいちだったし、これ以上いじるくらいなら新しく作った方がかえって効率良かったとかそんな感じか、んな時間あったのかって気はするが。ほら、ジャングルとかの密林だとドム動けないから。ザクはザクとして完成度が高すぎたせいか一部分を尖らせる派生型はいろいろあるけどシンプルな機体性能向上に四苦八苦してた感じ。ものすごく雑に言うと、グフの開発目的は、一長期的にはいずれ出てくるであろう連邦製モビルスーツに勝つこと、二短期的には連邦に露覚されたザクに勝つことという、ジオン初の対モビルスーツ戦闘用モビルスーツだから、結果的にガンダムの性能が荒れすぎて無意味になったが、グフって最終的にはフィンガーバルカンじゃなく普通のマニュピレーターをつけて運用されてたよな。そう考えるとフィンガーバルカンは戦場でも不要だったのかもしれない。完全近接特化だったから、マシンガン構えるよりフィンガーバルカンの方が取り回しが良かったけど、結局近接特化じゃダメだと感じたのでジャグロー投入時には通常の手に戻したと妄想。技術の積み重ねが大事だろ。内蔵武器の有用性やメンテ方法の効率化のノウハウ作り。機体的にはザク2と同時開発ぐらいなのか？予算的に後回しにされただけで。地上専用、今後の連邦のモビルスーツ対策に近接用のモビルスーツ開発を降下作戦前に開発、つなぎにザクの改良で乗り切るつもりが生産の都合や現場の要求とのズレで主流にならずドムに行こう。地上専用ってことで、大気を冷却に使える前提で開発できるからジェネレーターを高出力化しやすいってのもあるだろうね。ジェネレータの出力がアップすれば駆動系もいろいろ変わってくるだろうし、各部品の大きさをザクの外装に収まるように開発するくらいなら、外装ごと作った方が優位だと判断したんじゃね？グフ重装型という両手にフィンガーバルカンを装備した謎の機体があってな。そのグフ重装型だって、モビルスーツ内蔵兵器のテストヘッドだったと思えばそこまで謎の機体でもない。ザクよりはグフの方が内部構造に余裕があるはずで、威力強化しつつ自分で弾倉交換できるようにフィンガーバルカン自体もかなり改修されてる。将来的にはビーム兵器にする予定だったりすれば、強力な機体になってた可能性もある。連邦があんな強いモビルスーツ出してくるなんて思ってなかったんだよ。ジオンもザク作るまでに試行錯誤してたんだよ。5年とか10年研究して送り出した自信作なのに。0から始めた連邦にあっさり超えられるなんて思わないじゃん。ザクの劣化品ぐらいだと思うじゃん。それならザクより強ければ多少尖ってても勝てると思うじゃん。なんだよガンダムって何者だよテムレイってふざけんな。連邦もモビルスーツを導入してくるなんてのは当たり前。その時期が早いか遅いかの違いでしょ。早かった場合はグフが活躍してただろうよ。連邦製モビルスーツガンダムの出現で、ジオン側は、来たるべきモビルスーツ同士の戦いを、ある程度は想定していたんじゃね？グフはそのデータ取り権、地球侵攻に合わせた地上専用モビルスーツ開発という要望を満たす一石二鳥の機体だったんじゃないのかな？と推論。連邦製モビルスーツがなければ、ジオン側は基本的に、戦闘機や戦車を相手にすれば良いだけだから、格闘戦はメインにしなくて良いしね。近接特化ってヒートロッド装備してるくらいじゃないか？指バルカンは対空か歩兵用だと思う。敵の種類は多い方がいい？辻褄などどうでもいいのだ。対モビルスーツ戦を想定したのはいいけどノウハウがなかった。だから試行錯誤の結果あんなおかしな機体になったんじゃないかな。ついでに言うなら連邦のようなビーム兵器やジェネレーターに関する技術も不足していたと思う。そうでなければギャンに近い機体になっていたはず。ヒートロッドとフィンガーバルカンの意義が謎なだけで機体自体は開発する必要はあったでしょ。普通に手持ち書きを携行しとけばよかったし、実際不便だったから手がすくグフカスの仕様になったんだろう。物には順序があるし、グフの登場時期とジムの登場時期を考えればグフに優位性を云々するのは酷でしょ。ま、キャンよりは意味あったろ。いや、開発元の話じゃなくて意味的に。水力がザクより下がってるのは誤植なのかな？新型バックパックまで装備して下がってるのはおかしい。土台と併用する前提だから、水力はあまり重視しなかったのかも。そもそもザクは宇宙仕様で陸上での性能に限界があったから純陸上モビルスーツの開発が必要だったらしい。確かに後付けを考えなければグフの開発意義ってかなり怪しいんだよな。
前方がジムを投入したのはもう少し後になるんだから俗の陸上性能に限界がとか言っても敵には戦闘機や戦車しかいなかったんじゃないの？ドップやマゼラアタックの補助があればその程度の連中相手ならなんとかなったと思うんだが。開発って程度じゃなくザク作ったついでの回収機じゃないの？ガンダム登場までは、連邦軍の地上戦といえば戦車かゲリラ戦だろうから、その辺の意見を取り入れたのがプロトタイプグフ、連邦もモビルスーツを開発したと知り、無理やり計画を白兵戦特化に変更したのがグフなんじゃないだろうか？ヒートロッドで地面を投げ払われたら地上にいる連邦軍兵士はひとたまりもないだろうし。で、ろくに白兵戦のデータがないまま作ったから、とりあえずリーチを伸ばしたヒート剣と、持ち替えなしで射撃ができるフィンガーバルカンを積んで送り出した、とか。グフというものを一回作って使ってみないとその後どんな地上用モビルスーツを作っていいか、コロニー育ちのジオン国民では理解できなかったと思うぞ。極地専用モビルスーツの開発は必要だった。ただし、当時のスーパー系主流の流れで、ムチとか指射撃装備とかスーパー系特有の武装を戦争兵器ロボにつけることの作品内での言い訳を用意できなかったのが問題かと。宇宙専用のザクジャ少々改良しても地上で使うとメンテめんどいなら、地上専用のモビルスーツ作ろう大前提としてモビルスーツは通常兵器より圧倒的に優位な設定。それにいろいろ開発し続けないと、ライバル社に負ける敵は連邦だけじゃなく、ティマット、MIP もいくらでも理由は考えられるよ。ギレンの野望だとグフ飛行試験型作らないとドム開発にこぎつけられなかったな。ザク改良の地上特化用としては悪くなかったんじゃないかな。とりあえずフィンガーバルカンの存在意義を誰か教えてくれ。あれってザクマシンガンをグフに持たせるのじゃいけなかったんかい？格闘戦を行うために武装をいちいち持ち帰るもしくはアムロみたく投げ捨てるのが無駄という発想。発想自体は悪くない、威力がないのと応用が効かないだけでダメじゃん。ザクを陸戦用に転用した J 型及び G 型では性能に限界があった。限界がなければエリオットレムさんのようにザクを改良し続ければいいわけで。重力化の戦闘では何らかの不具合があったのだろう。縦方向の機動性を強化したグフの方向性を見るに、主に重量と推進剤の問題だと思われる。多分、ジャグローをはじめとする不整地での運用に特化したのであろう。その意味では機体そのものの開発の必要性はあった。問題はそれに付随する武装で、大モビルスーツ戦の格闘特化というとんでも方向に走った理由が謎なわけで、ドムやザクキャノンとの共同作戦を主眼に据えたのであれば、ザクキャノンで対空防御網を構築、グフが戦車及び連邦製モビルスーツ路角ザクザニーと同等性能の排除。ドムで大陸上戦艦ドムの武装は全体的にグフとは逆に対モビルスーツ戦に向かないと役割分担を前提としたのかもしれない。機体特性とはアンマッチだけど、〇〇新開発では予算がかかるからちょっとチューニングして新型と宣伝することに意味があるのかもね。現地の兵にザクの回収機渡すより新型機の方が引き上がるんじゃないの？やはり開発過渡期の一機と捉えるべきか。ザクが傑作すぎただけで、そりゃあ多少の無駄は出るさ。